湾内名称の仁王島です。外洋の荒波から松島湾をお守りするかのように見えますところから松島仁王村に例え仁王島と名付けられております。幾千年という長い間波や風にさらされ自然に形作られた島でございますが、首の浸食が進む灯台や海図のなかった頃、船舶はこの島を道しるべに航行し道島と呼ばれていましたが、いつしか言葉がなまり水島と言い換えられております。右手をご覧ください。大きな島がサブサワ島です。 Please look at your right. The large island is Sabusawaji. これより遊覧船は内松島、松島海岸へと航行いたしてまいります。 We will now navigate back into the Matsushima Bay.